キッチン、あの俺のしゃべるターン短すぎん。キッチンで、今ミュートしてたし、ね、ミュートしてた時間や。ずっとグダグダ言ってた。砂場さんローラーしてほしいねんけど。ブルーが楽なんやから一番よいしょ。はい、やっていこう。おお、はい、2秒待った。いいボタンです。グレート。わお、朝早起きしてガブみたいな。ガブちょ、ガッチャードの33話めっちゃいいから見て。いや、33話だけ見ても何がいいかわからないのから見てもしゃあないけど、仮面ライダーレジェンドの良さがえぐいから。ちょっと、え、なんで俺？え、はいって言ったの。いや、まだ今日、いや、まだ大丈夫、大丈夫。まだ赤系はおまおじさんか、めいやさんしかおらん。どこっすか？あ、じゃあ赤系の人から場所よ。赤、赤、あ、言っちゃった。いや、めいやさん自分が言語犯されて投票するとはさすがに思えないので。言ったろ？はい、おじさんがはいって言ってから。その後何もなかったけど。赤っぽい人から言ってこ、最終位置。最終位置は。ごめんなさい、ごめんなさい、ごめんなさい、ごめんなさい。赤系っておいおいってずっと言ってました。赤っぽい人から最終位置。赤かピンクか、なんかそんな系の。はい、トータス今、ミーティングは多分、じゃあ、ネロちゃんが右だけ開けたってことやね、宿舎の。僕がリフト乗ってます、今。ミーティング。あ、見てるよ。あ、トータス見てるよ、私。よかった、よかった。はい。うん、トータスは見てる。現行犯、最後に。はい。はい、宿舎さんは大丈夫です。貨物にいます、今。現徳寿命は。最後、キッチン。すいません、場所どこ ?8 番。8番。あ、そうなんだ。サンパイさんずっとエレキいます、ね、私とすれ違っていこう。いあ、そう停電中もずっとエレキいた。あ、そうガチャガチャやってて、58って移動するタイミングに987って走りながら逃げてくる人、それが赤系の色だったんだけど、多分おまハイブリさんと一緒にエレキから目に上がってるから、ハイブリさんは大丈夫だと思います。あの戻らない限り。俺は今、あの宿舎の、宿舎じゃない、アーカイブの扉、下扉開けて手で直そうとしたけど、なので、今、アーカイブ多分左右だけ閉まってると思う。ネロちゃんとトータスさんは白出るんですか？ネロちゃんは、うん、あ、トータスさんは私から白、リフト乗ってるのを見てる。ネロちゃんも出るのかな？俺は、宿舎右を開けただけだから、そんな監視は出ないと思うけど、俺が宿舎脇で宿舎ダウンロードした時に宿舎が全部閉まって、下左俺金庫に入ってる間に右が開いてたから開けた人がおると思って、はい、それが出るじゃん。赤系は出ないんだ。サントスさんはどこから俺のこと見たの？普通に反対側、リフトの反対側。じゃあダウンロード終わって、うん、あ、なるほど、ダウンロード終わりか、はいはい、誰か乗ってきてると思ってトータさん見てる普通に、うん、あの俺のしゃべるターン短すぎん。キッチンで、今ミュートしてたし、ね、ミュートしてた時間や。ずっとグダグダ言ってた。砂場さんローラーしてほしいねんけど、単純に仕事すぎてさ、単純にローラーしてほしい。これ展望のドア閉まってますよ。いや、そりゃそうよ、そりゃそうよ。おもろ、あいつおもろ。目押し目押し目押し、開いた瞬間に押すから。
遅っ遅っ遅っ。あら、はい、ハイブリさん、ハイブリさんできた、わかんない、キッチンの右とかで死んでる場合できるけど、ハイブリさんは基本厳しそうかなっていうぐらい。見てない。エデン直しましたでしょ、ここ右。ウィー、今ミーティングに来たとこ、ボタンの右下らへん、うん、いなかったんで、トータさん上からのボタンだった。うん、合ってると思います。停電始まるまではスナパイさんとほぼセットで動いて、エンジン左までは一緒にいて、私は今宿舎のダウンロードで、まあ、ナルちゃん先ボタンを押してることからこっち側にあんまり来てなさそうだね。メイヤさんの死因は合っていて、メイブリを武器庫あたり残してきたかな。そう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 、うん、ってる合ってる。武器庫から出ていくゲンさん、スナパイさん、トータスさんもいたっけな、覚えてないけど、いて、で俺は武器の上と武器の下をしまってから、ゴミ抜いてキッチンの下に行ったら、展望デッキのドアを開けてるハイブリさんを最後に見ているから、うんうん、ハイブリさん、でもハイブリさん武器庫出てから何のタスクしたんですか。あのね、バーガーを失敗したんで全部作り直しをしてからの扉。あー、なるほどね。まあ、なんか結構なんか時間、なんか停電なの遅いなと思ったから、ハンバーグ、ハンバーグ、レタスと、レタス、ハンバーグ、ハンバーグ、逆順に作る。詳細は、詳細で聞いてない。出た方が心配だよ。ちなみに、俺、エンジン脇なんで、武器庫には行ってないです。一応、弁当使える時間はあるかなとは思っちゃうけど、まあ、うん、まあ、最後、メインにはね、したいなさそうかな。あ、本当に？うん。バイタル脇が藤宮サントスで、サントスさんはシャワーの方向行ったっけ。いや、最後メインで終わりです。女性浴びてます。メインの女性に、うん、メイン停電中ちょっと分かれちゃってメインで、僕はシャワー配線やってからメイン左まで行けてるんで、まあメインにしたいはないかな。オッケー。じゃあハイブリさんは切れてもキッチンの右ぐらいだと思う。うん、すいません。貨物はラウンジアーカイブ証拠を右で直してるけど、アーカイブはいついないかもしれない。脇としてはこれお前さん決め打つ、どうします。決め打つ、まあ決め打ちでいいかなと。うん、ミュートしてたんで。ミュート剤。え、ゲンさんってスナパイさん見てんのよね、エレキで。俺は当てないから。ああ、1個前の話ですね。うん、はい、そう、8番がちょっとそうなんやと思っちゃったから。自分も容疑者になるけど、死人ないから右側理論で言うと、畑さこが切りやすいかなっていう印象。うん、印象ね。ん ?8 番がっていうのは、ハイムさんどういうの。あ、まあ、後で言うわ。もう二度とその意見を聞くことはなかったんでである。ハイブリッド戦争シス。消えろだ。見つからんもんやね。何回か通ったような気するけどな。臭い。いや、確認していますけど、死体はないです。シャワー私いますけど見てないです。暗室から出てくるメインにエンジンから、コックピット脇でエンジンメインに行った時に、暗室から右に行くゲンさんを見て、俺は暗室に入ってって感じの動きだから。停電感じない。除染部屋ですらない？いや、わかんない。除染の可能性は全然ある。私がシャワーのタオルタスク拾ってぶち込んだんだけども、アーカイブシャワー感が閉まってて、メインシャワー感が空いてるはしたんだけども、だからアーカイブの方にも抜けてないと思うから、私視点は来てないように見えてます。停電勝ち合った人いけます。あ、ハイブリなんでちょっとそれだけ言いたい、はい、右側から2番目が勝ち合って、はい、左から2番目が最後、うん、はい、合ってます、大丈夫です。はいはい、何ですか。ごめん、宮さんってどこに行った。最後はエンジンルームの、あ、じゃあ宿舎前の、正気右、左だ。宿舎前から正気左に入ったところ。あ、じゃあ全然移動できると思うんだよね、その最後に。いや、そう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 。でも、シャワーの方に走って、右に走ってるように見えてるから、シャワーの方に行ったんじゃないかっていう情報を出してるって感じ。うん、で、サントさん曰くアーカイブにも入れないだろうだし、うん、ハイブリさんとエレキですれ違ってる、違う、バイタルですれ違ってるのかな、うん、そうそうそう。思うんだけど、その後俺がエレキ。で、もろもろタスクを飲んで終えて、今メインホールの下、除染の左下ぐらいにいるけど、光ってはない。
俺何も来てないよって直そうそう、俺は貨物で直してて、最後勝ち合って直ってからのあれなので、うん、多分俺展望、うん、これ現状マット否定できてないのが明夜さんとスースナパイで、スナパイさんはまあおまじさん追放からしろとしたら、うん、結構明夜さんマットの旗あさこインポスターはありそうかなと、うん、思った。死人の可能性も一応秘めてるってことだよね。明夜さんがマットっぽくなるんだったらハイブリさんも全然あると思う、俺は思うし。まあまあそうね、ハイブリさんもなくはないけど、さっきのキルが、まあ、まあなくはないけど、もうちょいはっきり白出すかなっていう気もするけど、まあでもあるね、盤面上あるね、わかるわかる、あるある。しかキルしてから停電直したってことか。まあ待っといたかやったら、キルしてから停電、まあまあまあ、エイヤさんクルーならシンプルサントスさんが、うん、割とサントスさんがやったね、勝ち合い長かった、ちょっと長引きましたしね、長引いたし、最後まで俺は見てるので、うん、まあバスクは順調です。これめっちゃ遅いですか。あんま順調じゃないです。私も遅いよりだけど頑張ります。ダウンロードアップロード終わってることが救いです。セキョレティアローン、セキョレティアローン。愛はこう聞く。そんな喋り方やったなと思って。え？ハイブリさんシャワー入ってすぐちょい上でアーカイブでハイブリさんとメヤさんとトータスさんを見て、ハタサコはこっち走ってきたから、まあ、富士見は無理かな、富士見は白かな、キャッシャー、まあ、僕ミーティング奥までライブ移動はしてますけど、あいや無理だと思う、でもさっきのキルがまあメヤさん視点で難しい、あてかえてか無理無理、生きてハイブリさん見てたから、うん、まあ大丈夫、富士見は白か、まあ、畑坂っぽいけどな、畑坂っぽいけどな。僕は富士と数になるのかな、基本的には。まあ、俺は、中ではあるけど、停電直してるから。まあ、コミ中だから。いや、できないよ、待っといて。無理か、待ってるの無理か。まあ、なので、うん、トータスさん時点でさ、うん、ハイブリさんの方が先に出てたっけ。いや、俺が着いた時にはハイブリさん見えてないですよ、僕は明夜さんしか見えてないです。ハイブリさんがいてたの知らない。コンタスクやった後に、うん、ハイブリさんって出てってたけど、多分シャワーのタオルタスクをやってんのかな。俺その後にもうメインまで行けてるんですけど。あちなみに停電直したのは私です。展望で直してます。うん、割と直して、うん、多分ね10秒以内ぐらいではあると思う。あの僕がシャワーの覚え芸入力してこっち来て、サントさんと出る違ってって感じだったんで。アタサコは見てねえな。俺視点はアーカイブついた時にはもうメイヤーさんしか行ってなかったイメージで、メイヤーさんもすぐ出て行った。まあこのキルも旗底に見えるし、さっきの結局だったっけ、ネロちゃんの死人がなかったやつも右想定だと切れるの旗底だから、やっぱり旗底が一番しっくりくる。サントスさん、俺の視点のさっきのボタンが旗底をしてるから、サントスさんの方が切りやすそうには見えちゃうけど、そうそう、まあ、俺のマットが割れてるから、うん、まあ、任せるわ。メイヤーさんはだって抜けた時に下いなかったもんね、そこに。うん、ない、うん、だからハイブリさんが抜けた後にシャワーの奥のタスクやってる時に俺が左に行ってって感じかな。フジミヤにほぼ指定されてるよ。まあサントス、フジミヤ追うならあれだけど、フジミヤから左入ってるの、サントスさんで。やっぱ僕は右で手で直したターンにアーカイブが開いてるから、そこ切れるのよ。サントスさんになるんじゃないかなと思うけどな。まあフジミヤもあるけど、うん、まあ畑坂入れますかね。うん、エイヤさんもアップロードしてたからマットなさそうかなと思ったけど、レインボーじゃないこれ。
レインボーです。意外と惜しかったですね。意外とあったね。まあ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 、ミュートが悪いよ。もういい。あだ名ミュートなんや。確かに。ミュートが悪いな。ミュートから最終場面まで行ってるからね。うん、だいぶ頑張って。2キルできたってすごいね。ね。ミュートで一人、何が赤いのって。塗り方雑いなとかでずっと言うの一人で塗ってはないよ、本当にそうそうそう